そんな時は風船深呼吸をしてみよう。大きな風船を膨らませるみたいに4で吸って6でふーっと吐いてみよう。せーの。2、3、4吐きます。1、2、3、4、5、6吸います。1、2、3、4吐きます。1、2、3、4、5、6どう？なんか落ち着いてきた。イライラは心の SOS です。詳しく知りたい方は本編動画をご覧ください。